皆様こんにちは、ピラタビです。今日はおなじみ箱根の温泉に来てます。今日はコスパ最強のお宿をご紹介いたします。お願いします。そうです。で、その数字でそれでいいんです。いいです、いいです、いいんです、いいんです。そうです、そうです、そうです。で、はい。はい。ちょっとお聞きください。はい。はい。はい。よろしくお願いします。お手洗いね。綺麗なお部屋です。お茶セットね。虫除けさん。栓抜きグラスはありますね。冷蔵庫。ポットもあります。ここはリニューアルされた客室みたいなのですごく綺麗ですね。お食事は向かい側に専用のお食事どころがあるみたいで、お部屋ではなくて専用個室でご飯って感じですね。ここが洗面所で、こっちにそういうことか。シャワーブース、洗い場があって、外にすごい川、渓流です。完全にもう駅近いし、渓流沿い、完全に沿い。しかもここだとさすがにあそこのホテルからもちょっと目隠しになってる。お風呂楽しみ。眺めすごい。あとお湯に浸かったらこの川がめっちゃ見える。ちょっとお湯入れてみたいと思います。ちなみに黄色が温泉、青がお水、普通のお湯ってなってます。
まんま出してるだけでちょうどいい温度で、暑すぎもせずぬるすぎもせず、今の秋の気候だとほんとゆっくり使ってられそうです。露店になってる。あ、でもね、立ったら見えちゃうかな。あ、かわいい。すごい。ここは自由に使える露天風呂で、男性と女性入れ替え制みたいです。今は女性になってます。この湯上がりのところの椅子の感じとか、洗面台の感じとか、天然の木を利用した梁の部分とか、直接外感じられるこの作り全部が、この露天風呂最強です。よいしょ。お部屋3階だったので、ここ6階なのでちょっと眺めがまた違って山の景色っていう感じなんですけど、もうなんでしょう、風が吹き抜けてて開放的で、ここの月見の湯、女性は夜の9時半まで入れるんですけど、男性は朝まで入れるので、朝の気温の中入るのも気持ちいいですし、夕方にかけてゆっくり入っていただくのも、もうほぼっていうか、もう今日は貸し切りです。すっごいゆったり楽しめます。ちなみに箱根のお湯は本当に熱くないのに芯から温めてくれるんで、めちゃくちゃ発汗作用がありますね。汗だく。貸し切ってみました。
こちら2200円で露天風呂借りれます。50分です。フロントで予約してください。えー、めちゃくちゃちょっとこれなんだろう、すごい雰囲気が、ちょっとここがだって洗い場ですよね。でお風呂、あ、ここも外が抜けてる。めっちゃ素敵なんですけど。入ってみます。マッシュポテトといえば何だっけ。ご飯お願いしてよろしいですか。はい。お土産は海鮮鍋。こちらお出汁にお味がついてございます。お魚に火が通りましたらば手前の炭水お取りになってお召し上がりください。これなんだっけ。カレー。きのこあんですね。きのこあん。ただいま後出しお持ちいたしますので。すごい秋風味だね。ほぐされてもよろしいかと思います。はい。そうしましたらまたこちらを。おはようございます。今回は箱根湯本にあります箱根水瞑想さんにお邪魔しました。こちら1泊17,600円からお一人、露天風呂付き客室でも24,000円台から泊まることができるお宿なんですね。この客室でも1人24,000円で
まれます。ちょっと露天風呂付きにしては相当お得なお宿となっておりますので、皆様箱根湯本にお越しの際はもう駅からもすぐ近いところにありますので、ぜひこの箱根水瞑荘さんにいらしてみてください。それではまたチャンネル登録よろしければお願いします。